真ん中ちょっと折るんですよ、こうやって。曲げてね。この曲げる角度で動きが変わるから、これはお風呂でやってみてください。暇な人いたら。これについてのね、コラムをね、私ね、みんな絶対知らないと思うんだけど、私一個だけコラムずーっともう何年？ 2 年くらいかな、書いてて。そうそう、スゴトクって皆さんドコモの人いるかな？ドコモの人でさ、スゴトクでさ、コラムとかって送られてこないですか？朝、こう待ち受け開くとさ、ニュースみたいな感じでさ、そこのコラムの釣りのやつは私が書いてます。まあ、全部じゃないけどね、もちろん。私の中の、そう、良かったコラムが多分送られてるんですけど、皆さんに。チアーズっていう、基本はね、まあ、アイドルの子が多いのかな？女の子が自分の趣味をこう書くサイトで、それのコラムをもう2年ぐらい続けてて、ドコモの方にはね、スゴトク4チアーズみたいなやつで、結構送られてきてると思うんで、私の記事をね、もしかしたらね、読んでくれてる人がいるかもしれない。うん。見てね。お、ドコモの人いるじゃん。明日から見ます。ありがとうございます。これちなみに毎週金曜日の基本16時更新です。で、これがね、たまに21時とかになっちゃってる時があるんだけど、それは私が書くの忘れてた時 に、ちょっと入稿が遅れてしまうので、やっぱりさ、向こうの人も手直しとかしてくれて、で、ね、更新って皆さんも元に届くんで、ちょっと遅くなった時は私が遅くなったってことなんでね。すいません。頑張ります。ということでですね。チアーズ。え？ AU に冷たいのね、だって。そんなことないよ。私もだってあれだもん。なんだっけ？ソフトバンクだもん。おかまりと釣りしたい。私も釣りしたいよ、みんなと。でもさ、みんなで釣り行くってみんなどうしてんだろうか。船乗れるのかな？なんかこの間、それこそね、この間って言ってもちょっと前なんですけど、友達がじゃあ飲食店を開きますと言った時に、まあ、そこの社長さんと、まあ、顧問の方が釣りを、まあ、やる方というかね、やりたいということで、まあ、私も一緒に行きましょうとかいうことでね、一緒に行ったんですけど、やっぱね、みんな船酔いがね、する人はするみたいで、そうそう。で、凪の日をね、選んで行ったんですけど、もう風速で15メーターだったの。私は申し訳なくて、めっちゃ、あれが凪だったらもう、本当に嘘つきってぐらいに揺れてしまったのね。そんでね、もう船酔いしながらもね、カワハギを5枚とか釣ってたかな。結構釣ってて、私に2枚しか釣れなかったの。釣りの仕事してんのにな。海水フォレスト貸し切って。海水フォレストスプリングスって皆さん知ってます？私さ、もともとそのフライフィッシングをね、ずっとやってたの。10じゃない。頭 回んなくなってきた。もともとは、うち両親じゃなくて、パパがね、フライマンなんですよ。パパとおじいちゃんとおじさんが。で、もう何歳だろう？すごいちっちゃい時、6歳、7歳ぐらいから、フライフィッシングからスタートして。フライフィッシングを、なんか、こう、ずっと教えてもらって、釣りにはまってったんですけど。で、車の免許取ってからさ、自分で釣りに一人で行けるようになったんで、結構海水フォレストはね、行ってて、で、おじさんといつも行ってましたね。で、あそこ男女で行くとカップル割引みたいなので、すごい安くなるんだけど、もう毎回私はおじさんなんだけど、そう、おじね、おじと一緒に行って、カップル割引で、そう、安くしてもらって行ってたの。で、それをこの間、なんだっけ、年末年始の、違う、年始特番か。新春特番の時にね、フィッシングトライアスロンっていうのに出していただいたんですけど、そこで久しぶりに海水フォレスト行って、めちゃくちゃ魚も大きいしね、すっごいなんか、釣れないって聞いてたけど、めちゃくちゃ釣れたのね。だから、皆さんにもマジでおすすめしたいとこですな。
相川翔カップ復活してほしいです。そうね、相川翔さんともね、日刊スポーツの釣り面でご一緒させていただいてて、日刊スポーツも出てるから見てね。マリちゃんろれつやばいよまだ大丈夫。でも私お酒強くはないのよ。でもあの、なんていうのかな、息が長いっていうか、私ね、あの酔ってからめちゃくちゃいけるからね、大丈夫。そんな酔っ払ってる？え、そんな酔っ払ってないよ、まだ大丈夫だよ。これで酔っ払ってって言ったらこの先やばいよ。岡森ちゃん今くらいの方が可愛い、さらに髪型似合ってます。うわ嬉しい。今ねちょんちょこりんだから、そうそう、もうちょっとねまた伸ばそうかななんても思ってますけれども、え、結構酔ってるかな。まだ大丈夫。私あの顔の色は全く変わりません。もういっぱい入れてるから赤く見えるだけだよ。ちなみにさ、みんな私の年齢って知ってる？この間さ、釣りビジョンのスタッフさんとまあ話してて、なんかね、話めっちゃ噛み合わないなと思ったの。したらね、なんか、私が何歳とかだと思ったみたいで、なんか息子さんの話をしたんだけど、息子さんがね、27くらい、わかんないけど、同い年くらいの、私27なんですけど。で、なんか、サボ読むなよ、みたいな感じでずっと言われてて。でも私、私まだ20代なんだけど、ギリギリと思って。話してたのよ。32、27。おー、結構わかってる人いる。17、正解。17、正解。そうそう、27です。今年28になります。7月で。よろしくお願いします。あっという間だね。私がその、もともとバンドでデビューした時は18かな ?9 かな、そんなもんだったんですけど、いつの間にかもう27だよ。23くらいかと思ってた。おー、嬉しいよ。同い年の人も結構いるんだね。うん。なんかさ、その、私のフォロワーさんってさ、何歳くらいの方なんだろう。やっぱ幅広くいてくださってるのかな。ママさんパパさん元気？元気元気まだそんな老いてないよ、うちのママとパパ。大丈夫。そうだね、19からだから、結構こういうお仕事始めたのは、始めてからもう来年でってか、今年であれじゃない、10年ぐらいじゃない、経つんですな。あの頃はさ、まだ大学生だったんですよ、ギリギリ。大学はやっぱりね、あのね、そのすぐに全国ツアーを回らせていただいたりしてて、こう、私音楽やってたんですけど、もともと。歌ね。なんだけど、だからね、大学に通う時間がね、やっぱりなくなってしまってね、辞めざるを得なかったんですね。で、その時に、なんかね、悲しくてね、私も誰にもね、辞めますって言えなくて辞めてしまったんだよね、勝手に。そんなことがあったよ。みんなのお肌の曲がり方とっくに超えてんだ。お肌の曲がり方っていつなの？25？でもかそうかもね、超えちゃったかもね。やっぱり確かにね、シミとかさ、やっぱりさ、釣りガールの人たちってね、これは本当になんかテレビで見て肌綺麗っていう人には褒めてほしいと思うのが、やっぱり人より絶対に紫外線って浴びてしまうんですよ。だからそこはみんなね、多分ね、一生懸命気を使ってるところだと思います。普通の普通に生活してるよりはもう100倍浴びると思うから、海の照り返しも含めてね。だから私もね、確かに25ぐらいからちょっとだけこうシミが目立つなって自分で思ってきたんで、お金で解決するしかないね、これね、この先ね。和歌山から乾杯。お、和歌山からありがとうございます。乾杯。全国っていいよね。お花、そう、なんか私鼻がさ特徴あるからさ、
アジングしますか。あ、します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 。アジングはね、もう私はね、大好きなんですけど、基本的に冬だけですね、メインとしては。なんか私結構夏とか、まあ秋とかはやっぱり他に釣りたいものがやっぱ増えてしまうので、アジングにガッて集中するというよりは、青物とかやっぱね、でっかい魚好きですね。夏はもうシイラガンガン行ってしまうし、そうそう。だから冬って結構何も釣れないイメージなんで、アジングとかメバリングっていう、もうそういうライトな感じの釣りをめちゃくちゃ増やしますね。まああとはシーバスかな、チーバスかな、このぐらいのちっこいチーバス釣るの大好き。深海、深海はねやらないんだよね。やらないけどやってみたい。てか深海行ってみたい。映画のディープブルーとかって知ってます？皆さん見るかな。アースとかさ、あのシリーズなんだけど、めっちゃくちゃ面白い。ブルーオーシャンとかね。ブルーオーシャン、オーシャン、オーシャンかな。あれでね、深海とか出てくるときはマジでね感動するんで見てみてください。おすすめ。ちなみにさ、今更自己紹介っていうかさ、感じなんですけど、私は釣り好き、まず。あと、音楽ね。歌うこと大好き。ちなみに元歌手です。あと、なんだっけ。なんだっけ。あ、映画好きね。映画大好きね。映画もすごい見る。あとは、なんもないです。なんもないけど、まあ、中で何でも好きかも。でも洋服も好きかな。洋服。これね。今日は別になんかあれだけど、普通の、ワンピースです。今日衣装だったからさ。私の好きなものを思いついた人は、ウィキペディアに追加しておいてください。ウィキペディアに、そう、ウィキペディアさ、ちょっと今度さ、みんなとさ、一緒にさ、私のウィキペディアを読み解いていく回しましょう。あれね、なんか変なことしか書いてなくない？もうちょっとさ、まともなさ、情報あるよね。どう？岡森ちゃん、久しぶり。おー、久しぶり。久しぶりなのか？そうだね、でもインスタライブやったのなんて、だって、先週ちょっと、釣りフェスティバルの帰りにテンション上がってしまってさ、やったけど、こんなゆっくりやったのなんて年とかじゃない？年ぶりですよ。一応なんか、だから大きく分けてそのね、と、まあ釣りと音楽と映画と、あとまあ料理もね、好きなんですよ。料理も結構する、意外とね。うまくはないけど。この4本柱ぐらいじゃないかな。あとは今年やりたいと思ったのはキャンプ。この5。5本柱でやっていくから、なんか例えばインスタライブも、じゃあ今日はもう酔っ払ってきたし一曲歌おうぜとかいうのも全然あるんで、ここにピアノもあります、もちろん。だからそういう時もあるよってことね。釣れないの歌まだ覚えてる？覚えてるよ。私ね、一回釣りで釣れなすぎて、釣れないの歌っていう曲を書いた時があって、その曲がね、我ながら結構ね、いいんですよ。すごいね、いい曲だ。書けたなと思うの。iTunes とかで、ね、ダウンロードできるんで、よかったらやってみて。うん。あとは、井出さんとキャンプね。今、井出さんと一緒に番組をやらせてもらってて、そう。サンキュー、エレナさんっていうタレントの方がね、この間 LINE ニュースにもあったと思うんだけど、お子さん生まれて、そう、サンキューの間だけの、今、代打なんですけど、すごく楽しい。てか、私さ、もう一杯飲んでいいですか？やっぱりね、酒好きってね、止まないよ。お酒飲み始めたら。でもいいんだ、私はお酒飲んですごいいいこともいっぱいあったと思う。なんか正直、なんだろうな。お酒、まあ、確かに、太ったなとかいうのは、辛いっていうか、悲しいけど、でもそれってさ、自分のさ、結局さ、まあ、
戻そうと思えば戻せるじゃんね、頑張って。そういうことじゃなくて、お酒好きな人ってさ、なんだろう、唯一なんか今までって、じゃあ例えば芸能界、音楽業界にいたら、音楽業界の人とめちゃくちゃ知り合いが増えました、で普通の仕事始めました、その業界の人ともすごく知り合い増えましたってなったけど、飲みの場ってさ、もう本当に老若男女問わず、いろんな業種問わずいっぱいいるじゃないですか、人が。でね、私今までってそういうところで、なんだろうな、なんかちゃんとしちゃってたのね。お酒も全く入ってない一人だけシラフだし、なんかどっか私自分ちゃんとしてなきゃなーって思ってたんだけど、だからさ、なんか、ま、ナチュラルハイテンションのさ人間だからさ、普通にはさ話ついていけるけどさ、あんまりなんか多分、なんだろうな、打ち解けた感が多分人からしたらなかったと思うんですよね。結構なんかすごい私喋らないと怖いって言われるし、でも全然近くて、で酔っ払ったらやっぱりなんか素の自分が出てきてしまうからさ、こういう感じになっちゃうじゃない、ナチュラルに。でもそれでなんか失礼かもしれないけど、すごいさ、釣り人もさ、やっぱ社長さんの釣り人の人とか多いけどさ、なんか私も結構さ、おじさんと思って喋ってしまうからさ、失礼なこともあるかもしれないけど、でもやっぱり仲良くなれることも多いなと思ったのね。そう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 、だからね、お酒飲み始めてね、やっぱり知り合いはなんかこういろんな方面に増えたっていうかって思った。これがもしコロナじゃなかったら多分もっとね、もうじゃーん言ってたと思うんだけど、まあコロナなりのね、こうペースでね、知り合いが増えてますよっていう感じよね。何、今度八丈来たら一緒にキハダ釣りましょう。もちろんおかっぱりで。いいですね。私もね、去年だね。去年の年末年始は八丈島で過ごしてたの。コロナがまだなかった時は。で、大晦日も元旦もずっともう毎日釣りをしてさ。で、お散歩しててさ、こうやってふんふんふんってやって。で、60グラムの授業をね、バーンって投げて、パーンって言って帰ろうかなーと思って巻いてたら、もうバーンって来て、その時使ってた竿はシーバスハンターっていう竿なんですけど、で、P も2号ね。で、4000番のリールでさ、もう全然よ。ほんとお散歩タックルみたいな感じで行ってたのに、もうとんでもない、今まで見たことないぐらいリール、さ、ドラッグからバーンって出て、で、いや、さすがにこれ、巻いてるとはいえ200メートルしか巻いてないぞと。で、いや、これ以上出されたらちょっとやばいなと思ってドラゴンでちょっと締めたんですけど、それでももうバーって止まらなくて、インスタの遡ってもらうと映像がちょっと残ってるんですけど、そっから2時間やってさ、でももう P2 号で 60g の授業だし、そんなに別にそのこだわったなんていうのかな、ラインのこう、組み、肩とかもしてなかったんですよね。もう軽めにやっちゃってしまうから、そっから2時間経って上がってきたのが、でも、推定なんか120ぐらいかな、のキハダが上がってきて、ふわーってなって、でもね、私が持ってたのにこのくらいの球だったの。でも入るわけないやーってなって、で、頭しか入らないのね、どうやっても。どうしようどうしようどうしようと思ったら、観光客みたいな人が来ててさ、で、あ、すいません、ちょっと球貸してくださいってさ、その人の球、私たちのこのぐらいで、その人の球このくらいだったら、あんまり変わんないのよ。あんまり変わんないけど、まあ、こっちの方がいいだろうと思って、やったんだけど、結局ね、キハダに、球に巻かれてしまってね、最後。ぐるぐる巻かれてしまって、そのまま走られて、堤防の節でパーンってフィーが切れてしまったんですよね。そんな始まりの2020年でした。今年は2021年はね、あれだったね、おみくじが今日だった。でも上がるのみだよね。てか私さ、めっちゃ喋ってるけど大丈夫？まあ私しか喋ってないし、しょうがないよね。いいよね。うんふん、2本目いきますか皆さん、そろそろ。うん、やっぱり美味しいよ。なんでハイボール飲み始めたかっていうと、最初さ、その半年前まで全くお酒飲まなかったって言ったじゃない。だから
お酒飲まない人ってさ、結局なんかカシスウーロンとかさ、カシスオレンジとかね、そういうのしか飲めない。で、私もそういう人だったの。なんかカクテルしか飲んだことありませんな。でもそれってね、可愛こぶってるとかじゃなくて、本当にお酒の種類を知らないんですよ。そのまま育ってしまったから、カシスウーロンとかばっかり飲んでたんだけど、カルーアミルクとか。でもめっちゃ太るのね、あれね、甘いお酒って。で、私もともとめちゃくちゃ甘党で、朝昼晩全部甘いのでもいけるぐらい大好きだったから、ダブルで来てしまって、もう収拾がつかなくなったのね。それで結局太らないお酒を飲もうと思って、ハイボールか、ウーロンハイのどっちかしか今ね飲んでないの。じゃあ開けましょうかね。開けますよ。2杯目。あー、待って、やばくない？めっちゃこぼれてんだけど。これどうすんのよ。まあいっか、まあいいや。みんな何飲んでんの？めっちゃこぼれた。まあいいけどね、こうなじませればさ大丈夫だよ。酔っ払いあるある。これ酔っ払いだからなったの？違うでしょ。振って帰ってきてしまったのかな、こうやって。さっきすごいことがあってさ、この回をやろうと思って、お酒を買いに行ったんですよ。コンビニにね。そしたら、おじいちゃんがいて、私のほんと実のおじいちゃんが、いてね、久々に会ったよ。たまに遊びに行くんですけど、やっぱりさ、コロナ禍ってさ、何がきついってさ、やっぱりなんていうのかな、自分はいいけどっていうことがやっぱ多いよね。おじいちゃんおばあちゃんはさ、なんか、うつらしたら、やっぱり自分よりリスクすごく高いんだなっていうのがわかるじゃない？だからなかなか、やっぱりね、なんかこう、会えるけど、一緒にいて、じゃあ普通に喋っていいものかとか、マスク外していいものかっていうのが、やっぱりわからないよね。すごくなんかこう、人の価値観のさ、違いというのが見えるよね。良くも悪くもって思ったな、これは。今までこんな一つの指標となるものってなかったと思うんですよね。世の中にさ、同じ指標でさ、人の価値観を見るっていうさ、こう、機会がなかったからさ、わからないけど、やっぱりさ、だいぶ今回は違う。人と人の価値観って普通が普通じゃないって思った。なーって私は個人的にすごい思ってて、なんか誰が正しいとかも本当にないと思うけど、ただ合う合わないっていうのはもうめちゃくちゃ出るし、なんだろうな、そのせいでね、やっぱりさよならしてしまう人もいれば、一緒に手を取り合ってやっていこうっていう人もいるし、それやっぱ大きいよ、今後の出来事はね。でも手を取り合える人って本当に大事にしようと思ったよ。指輪が気になる。これ本当に酔っ払ってんな。高校酔っ払ってきてしまったじゃん。やばくない？指輪、これジュエッテっていうところで全部買ってます。かわいいでしょ。私結構ね、ごつい指輪が好きでつけるんですよ、普段。釣りの時はつけないけどね。でもなんか指はさ、なんだろう、爪は私伸ばさないのね。昔も私ね、何やかに言って昔とかさ、写真、まあネットにも出てんのかな、もともとね、すごいギャルだったの。ギャルでもすっごいギャルってわけじゃないけど、やっぱりね、ギャル寄りの感じだったんですけど、その時はね、爪とかもね、ちゃんとやってた、長くしてやってたんだけど、やっぱピアノを運んだりとかバンドを始めて、ピアノを持ったまま渋谷の街を歩かなきゃいけなかったりとか、やっぱね、もう爪がいちいち取れてしまったり折れてしまったりするんですよね。あと釣りも本当にこう中に物が詰まるし、結局さ、フックが開けた時にさ、なんだろう、
スナップをさ、こう、開けた時にさ、爪に刺さったらさ、この場所だけこう、へこんでしまうのとかが嫌になって、もう全く伸ばさないことにしました。これがね、一番ね、いい、行きやすいよ。そう、派手だったね、確かに。そう、昔知ってる人は、そうかもしれない。私、髪の毛とかもさ、金髪にしてたし、あとは、まだ芸能の仕事始める前とかは、もう赤とかにしてたね。こういうとことかね。そんなこともありましたね。そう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 。ちょっとチョコ食べようかな、一口ぐらい。ね、何の話してたんだっけ？ちなみに今のこれはこれね、蝶や梅酒ね。私梅干しめっちゃ好きなのよ。で、これ梅干しを、梅干しサワーとかめっちゃ好きで。で、私家でも梅干し買ってきて、自分で蜂蜜とかで漬け直してるんですよね。そんぐらい好きよ。ほんと梅干し大好き、美味しい。うん。ちょっとチョコ食べるね。そろそろ。今何の話してたんだっけ？あ、指輪ね。指輪の話。じゃなくて次何の話しよう。あれ、これ開かないんじゃないの？もしかして。おつまみ買いすぎたなぁ。またやろうね。定期的にやればさ、おつまみもさ、減るもんね。さあ、いただきます。もう今日何回こぼすのよ。これだからなんだよ。うん、ふん。はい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 。来月バレンタイン。それ。みんななんか作る？バレンタインか。思い出といえば、バレンタインね。中学生の時に、友チョコをいっぱい作ったんだよ。もう、みんなで30個ぐらいかな。で、仲いい友達みんなで持ち合って、渡し合おうっていうお約束だったのね。で、そのバレないようにさ、なんか、トイレとかでやるじゃんね。しょ、まさかのトイレから先生出てきたのね。で、禁止だったから、うちの学校もちろん食べ物持ってくので、トイレから出てくるかーいってなって、それで私なんか反省文みたいに書いたな。で、なんかさ、すごいいい子だったからさ、私ともう一人がトイレで見つかってしまったんだけど、もうその時にチョコもう10種類ぐらいあったのよ。10人の友達と交換してるから。でも、もう意地でも友達を守ろうってなって、まず。で、全部私が作りましたって二人で言って、もう10種類全部作ったんですか、作りましたって言って、二人でね、全罪をかぶってね、作文書いたんだよ。作文じゃない、反省文。なんか反省文ってか、作文がめっちゃ苦手でさ、なんかコラム今書いてるって言ったんだけど、コラムとかは好きなことを書いてるからいいんだけど、作文本当に嫌いなの。だから、なんだっけな。一回も出したことない、ちゃんと。学生の時から。だからさ、みんなの作文が載ってるやつとかさ、載ってないのあったと思うんだよな。だって書けないんだもん。甘酸っぱい話じゃないのかい、だって。私の甘酸っぱい話聞きたい？なんかあったかなぁ。みんなに話せるようなネタ。ふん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 。かっこいい先輩とかの話？そうね、先輩かっこよかったよ。私バスケ部だったんですよね。小学生の時から、大学まで。私さ、断れないのね。頼まれたことを。あんまり。今となってはやっぱり自我が芽生えてというかさ、やっぱ無理なことは無理って言わないと逆に失礼だなって思ってきたから言えるけど、昔はなんかその、大学の時に、
バスケ部に入ってほしいと言われたんだけど、すごいあったの。だって大学なんてさ、一番楽しいのにさ、なんでバスケ部に入んなきゃいけないんだろうと思ったんだけど、止まって、どうしても人数が足りないと言われて、最初試合だけ来てくれればいいよって、岡田さんって言われて、で、どうしようと思って。それも体育でバスケやったら上手いって言われてさ、それやってるから上手いよ。でも9年やってんだから小学生からさ。で来てって言われて、試合の時だけ行ってたらなんかちょっとやっぱ先輩たちの目が怖くなってきて、で練習も行かなきゃと思ってさ、そしたらもう大学時代なんて本当は遊びたい放題だけど、練習も行ってバイトもしてたからめっちゃ一番忙しかった人生で、すごい大変だったよ。そんなことがありましたね。え、なにみんなこれ、はいみたいなセルは何？帰るよってこと？帰らないでよ。まだだよ。1時間しかこの時間ないんだからさ、最後までいてって。岡森ちゃんのチョコ欲しい。おお。無理じゃない？でも私作ろうかな。てか誰にチョコあげたらいい？てかあげる人いないよ。やっぱりでもさ、そんなこと言ってる年でもないんですよ。27ですからね、8ですからね。そろそろ将来のことも考えたりしなきゃいけないよ。今予定ないけどね。何の話がメインなんですか？ないない。メインの話とかない。ただ酔っ払いが喋ってる話です、これ。このインスタライブ。すいません。メインの話とかね。作ったらよかったよ。また、でも無理なんだ、私。脈略とかないからさ、基本話に。うん。あとは、あ、もらう人、もらってくれる人いるの？ツルウェーブでプレゼント企画。いいね。番組からね。送ってね。でも番組はやっぱり持ってった方がいいね。お世話になってますっつってね。なんか、みんなに、ギリチョコみたいな。うん。陽気だな、だって。私陽気だよ。それそうでしょ。岡森さんくらい美人だったら男には困らないですよね。ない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 。困ってなかったらこんなに飲んでくるってないよ。あと5時間くらいやりましょう。いいね。みんな起きてくれるのやるよ。1時だけどね。あー、なるほどね。みんな、だいぶ酔ってきたね。わかるわかる。やっぱコメントって大事ですよね。コメントいただけるとやっぱりこう話も盛り上がるしさ。あと、そうそうそう、だから今回はさ、インスタライブだとやっぱり結局私をさ、こう見てもらうことしかできないじゃない？なんかみんなでまあ話せる、なんかやつとかさ、釣りガールの子とかやってるじゃないですか。そのみんなで、なんだろう、ズームとか？ってあれ、どうなのかな？なんかみんなが望んでくれるなら私はぜひやりたいんだけど、でもさ、やっぱさ、なんか話したくない人もいっぱいいるのかなとか思ったりさ、うん、どうよ。ちなみに私明日休みだから今日やってるからごめんなさいね。みんな仕事だよね。好きなタイミングでなんか寝ないとダメだね。私はさ、明日休みなの。お、結構やりたいって言ってくれる人多いね。嬉しい嬉しい。やれましょうか。みんなが望んでくれるならズーム全然やるよ。こんな酔っ払いで家ならね。ちょっとトイレ行きたくない？でも行かないよ。あとあとちょっとしか時間ないから。なるほどね。自宅警備、あ、警備も良くなってきたところで一曲歌おう。歌いたいけどさ、あと10分もないよ。寂しくない？寂しいんだけど延長する？でこれ1時間しかできないもんね、確かね。お、俺も休み。あ、休みの人多いじゃん。明日何する？そう、てかね、私ね、すごいなんだっけ、いきなりなんだけど、あ、そう、明日は採血があるの。
あのさ、私さ、前にさ、年末かなんかに皆さんに言ったんだけど、バセドウ病っていうね、病気なんですよ。それもね、健康診断、会社の健康診断で分かって、そうそう、今までずっと分からなかったんだけど、そう、なんか昔に一回で甲状腺の病気の可能性があるみたいなこと言われてたことがあったの。でも、やっぱり健康すぎて自分が、全く気づかなくてさ、だから、まあ、まさかね、と思ってなかったから、調べにも行ったことなかったんですけど、今回ね、なんだっけな、なんとか脂質みたいなのがめちゃくちゃ低くて、で、それはなんかちょっとおかしいみたいなこと言われて、一回調べに行ったら、もう甲状腺の病気の人がもしかしたらそういうパターンがありますと。そう。低いだけなら別に問題ないし、痩せてる人にありがちですと。で、当時私さ、もうどんどん毎日痩せていってガリガリになってしまってたのね。で、だからまあそういう時ありますよって言われて、でも念のため調べましょうって言われて、で、甲状腺の、病気を血液検査調べたんですよ。そしたらね、やっぱりね、バセドウ病っていう病気だったの。でさ、だから当時さ、もうさ、もうめっちゃ食べてもさ、痩せてくしさ、で、手が震えてしまってすごいこんなになって、それもなんか話してたのね。でもお酒に初めてハマったから、今までもうずっと飲んでなかった私がお酒飲み始めたから、禁断症状みたいなのが出たのかなと思ったの。そう。だから別にそんな気にしてなくて、だったんだけど、あとね、動機だね。私、運転すっごいするんですけど、普段。釣り行くときにね。そのなんかね、運転してるときにドキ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 すっごいしてしまうっていうのが昔からってかまあ、ちょっと前からあって、は気づいてはいたんだけど、まあそれも気にしてなかったと。全部気にしてなかったんだけど、全部病気だったのね。そうそう。だから、薬飲み始めたら全部の症状がバーって、まあ良くなってきて、そうそう。で、明日久しぶりに、1ヶ月ぶりぐらいかな、に検査行くんですけど、だんだん良くなってきたのよね。バセドウ若い女の人に多いの。そうそうそう。だから、このね、もしフォロワーさんで今見てくれてる人で、同じようなこう症状もしあったら、やっぱり直しといた方がいいみたいで、その目がさ、やっぱり出てきてしまったりとかするっていうのは、ね、バセドウ病のその一つの症状ではあるから、なんだろう、私もさ、すごいさ、なんか、こういうお仕事もさせてもらってるし、顔が変わってしまうのはちょっとやっぱりね、自分的にどうだろうと思って手術とかも考えたんだけど、結局今はね、お薬を飲んでね、だいぶ前よりはもう良くなってきてるので、そう、大丈夫だと思います。なのでちょっと同じようなこう、多汗とかね、汗すごかったりとか、まあ痩せていくだったりとか、あと何があったかな、手の震えと、あとはね、夜にね、すっごい覚醒してたね、私は。もう眠れない。バーって起きてしまって、で、昼間にすごく眠かったりとか、あ、ずっと疲れてたと思う、確かに。っていう症状があった人は、やっぱりね、ちょっと一回調べた方がいいと思います。病気の可能性がある、かな。って思うね。お酒控えめにした方がいいですね。そう。でもさ、なんだろうな、なんかさ、いや、そうなのよ。そうなのよ。なんだけど、あんまりにも、私もね、バセドウ病の診断を受けた時は、お酒も全く飲まなかったんですけど、なんかあんまりにも、なんだろうな、自分のこう、人生を制限する必要ないと思ったんですよね。なんか、楽しく、その無理しない、無理してお酒飲むとかさ、一気飲みとかはもうする年齢でもないから、無理してやることでもないけど、なんだろうな、自分の中でストレス発散になったりとか、楽しいなって思えることは、やっぱり、やってしまうから、まあ、良くないけどね、お酒あんまり飲まない方がいいみたいなんですけど。そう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 。あと、何、タバコとかはダメって言ってたよ。あと、最初は運動もね、ダメだったんですけどね、今はね、やって、OK になってきたんでね。そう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 。だから、腹筋とかやり始めたからね。また痩せちゃうかな。うん。って感じですね。酒飲みの言い訳。間違いない。お酒飲みたい人ってなんか理由つけてお酒飲むけんね。そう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 。まあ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 、皆さんね、別に私はなんかそんなさ、なんだろう、すごい今ひどいわけじゃないし、だんだん治ってきてる、あれなんで、そうそう、完治を目指してね。みんな頑張れも。もし同じ症状の人いたら、頑張りましょう。
そんで？これ微妙に時差があるからね。タバコは吸わない、吸わない。検査だから、いつもと同じ性格、生活。そうね。私も明日検査なんでね。だからね、私ね、もともと注射が本当にダメでさ、もう、注射怖くて、で貧血を起こしてしまうのね、私。恥ずかしながら。で、なんか注射とかされた後に、大丈夫ですとか言って、結構強がるんだけど、帰りの歩いてる道で倒れたりとかしてんのよ。もう本当にね、情けないんだけど。でも病気になってさ、採血がさ、バセドウ病の人で2週間に1回ぐらい、こう、行かなきゃいけないんだけど、最初の方ね。その時、もう、あまりにも採血されすぎて、もう慣れてしまってね、今全然大丈夫。ただ血は見ないけどね、絶対に。いい感じにほろいだね。なんか、最後にさ、病気の話で終わるのも嫌だからさ、あと3分しかないんだよ。何の話する？あ、告知みたいなのする？告知って言ってもないんだよなぁ。あ、でもね、あ、まあ今ね、釣りウェーブっていう番組の MC をやらせてもらってるから、これは金曜日の9時ですかね。釣りビジョンさんで放送されるのと、あとは、まああるんですよ。決まってるお仕事はあります。皆さん、交互期待。あとはまあこういう飲み会だね。飲み会だねとか言って飲みたい人だよね。あと何？なんかあるかな。でも特にないかな。もっと欲しいよね。ね。コロナが今あれだからね。イベントの仕事とかもさ、やっぱ昔みたいにはないんだけど、そうそう。横のつながりでいただけたりするからね。あ、スクショタイムね。スクショタイム作るか。ちょっと待って、漏れる角度ってね。てかね、これね、アプリじゃないからね、漏れないんですよね、あんまり。どう？彼女と飲み会になる。使ってね。ね、アプリがいい？最近さ、目がさ、見えになったりさ、日によって違うんだよね、二重の。変になってきちゃったんだよ。もういいよ。スクショタイム終わりや、終わり。なんか違うだって。酔っ払いだよね。ごめんね。こんな歳にもなってすいません。なんか酔っ払うとでも楽しくない？やっぱり酔っ払った方が。今日はさ、てかもう音楽もやんなかったね。音楽も一応ピアノもさ、この準備したんだよ私。まあ、いや、ピアノも音楽はまあ今はお仕事にはしてないですけれども、そうね。なんか、コロナ明けて私の目標というか、夢というか、やっぱり、結局さ、なんかその、釣りも一緒にやってさ、帰りにさ、みんなでさ、釣った魚を食べながら、飲んでね。で、私の歌を聴いてもらってさ、っていうのが、やっぱ一番私の中で自分らしいイベントだなと思うから、それをやるのが、本当に一番の今は夢かな。って本当に思う。うん。だしね。なんか音楽もまたやりたくなってきたし、釣りもみんなと一緒にやりたいし、それやるようだから。コロナ明けるようにみんな頑張ろうね。こうやって酔っ払いながらさ、過ごしてたらさ、あっという間にさ、時間ってきっと過ぎるからさ、大丈夫だよ。ね。あと？え、なんかもう時間ないってなるとやばくない？てかさ、待って、1時間で前って切れなかったっけ？このインスタライブって。もう過ぎてるけど大丈夫？結構過ぎてない？ねえ。ロレツ回ってないよね。しかもね、私ね、今ね、一番トイレ行きたいの。今までインスタライブやった中で一番トイレ行きたい。でもこれまだあとちょっと残ってる。
これ飲み終わるまでね話そうか。うん、ねみんなさ、あのさ、っていうかさ、なんかさ、何話してるのか分かんないんだけどさ、もうみんなさ、あ、トイレ行ってきていい？え、ほんとトイレ行ってきていい？なんかさ、ほんと申し訳ないんだけど、トイレだけ一回行ってきていい？これ飲み終わるまでまず続けるから、続けられるなら、あと電池がちょっとしかない。で、ほんとトイレ行ってきていい？ちょっとだけ待ってて、マジでごめん。やばくない？インスタライブ中にトイレ行くとか言って、もう無理だったんだもん。ごめん。みんな何書いてたの？途中トイレ行く人いるんだ。ごめんなさい。異常チェンジ楽しみなんて何もチェンジしてないよ。ごめん。本当にごめんなさい。もう何だよ。てかインスタ変わったんだね、仕様。昔さ、インスタライブやった時はさ、1時間やったらパスって切れてしまってたじゃんね。第10位、ショーン。ねえ、そんなこと聞かないでよ。セクハラ。お泊まりしてた？やばいだけど。やっぱり私本当にさ、酔っ払うとダメだね。まあ、しょうがないんだよ。あんまりお酒強くないけど飲んじゃうんだもん。だってお酒が好きなんだもん。うん。みんなさ、トイレ行ってないと何してたの？見てたの？この丸い壁を。これ私の部屋なんだ。この年にまでなってさ、今実家にいるんですけど、やばいよね。一人暮らししようかな。そろそろ。今、釣りライブのクリスマスのやつ見てるよ。お、再放送かな？見てくれてる。嬉しい。ありがとうございます。明日採血。そう、私明日採血。みんな気にしないで。ヨート楽しいね。楽しい。コメント流れてた？トイレ中も。わぁ、読むわ、後で。私のトイレ中の。てか、絶対みんなひどいこと書いてるでしょ。トイレ中の。絶対おかわりなんとかな、みたいなさ。まあいいんだ。だってみんな人間だから、人間だもの。なんかさ、ちょっと一個だけおつまみ食べようっと、それを。最後何話して終わるっていうかさ、なんかインスタ終わらなくなったんだね、1時間で。よくない？この機能。でも私の携帯だと 5% ぐらいしかないからね、全然。みんな結構なんか番組見てくれてるんだね。釣りが情報見てるとか言って来てくれる人とかさ。このおつまみめっちゃ美味しいからね、みんなにおすすめだよ。これ知ってる？海味線っていうんだっけ。私海味線だと思ってた。海鮮味だと思った。次の配信について。みんながこんなにさ、飲みたいって思いがあるんだったら全然やりたいんだけど、私だけさ、こんなさ、飲んだくるみたいだったら嫌じゃん。
だからやらないよ、そしたら。うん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 。YouTube ね。YouTube も本当に、やる。やります。すいません。ちょっといろんな大人の事情が絡み合っちゃってね。ごめんなさいね。今もスクショしないでよ。そうだね。だからどっかで時間決めてさ、終わらせないとさ、あと、じゃあ、21時15分までやろうか。おかわりファン不滅です。嬉しい。ていうかさ、ていうかなんか、なんだろう、なんかさ、何で私のこと知ってくれたかってさ、もしよかったらコメントに書いてくれませんか？それにさ、なんか、知りたいし、後でゆっくり読むから、うん、全部のコメントを。だからなんかさ、私さ、なんだろう、未だにテレビのオンエア見るのも緊張するしね。こういうのも、自分が映ってるのめっちゃ緊張するのね、見るの。でもみんなのコメントはやっぱり見たいから、なんか、書いてくれたら嬉しいな。何で知ってくれたのかとかさ。あ、ラベンダーで知ってくれたんだね。やっぱりバンドで知ってくれた人とやっぱり釣りで知ってくれた人って分かれるんですね。うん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 。フィッシングショー。あ、フィッシングクラブね。うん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 。終わってしまったけど。そっか、うわ、嬉しいですなぁ。うん。あ、釣り番組か。うわ、嬉しいなぁ。ありがとうございます。喋ってばっかりないで喋るって感じだよね。ごめん。ほっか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 。まあ、なんかさ、音楽もさ、私別に嫌いになってやめたわけじゃないからさ、釣りと音楽の融合がすごいできたら一番いいなと思ってて。そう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 。で、釣りと音楽の融合ってやっぱりね、難しいんだよ、すごい。だってさ、釣りソングってさ、あ、でも私書いたか。書いてたの。やっぱりね、釣りと音楽ってね、やっぱり難しいよ。久しぶりにピアノ弾くから弾けんのかな？で、カングちゃんまだ弾けないの？これ。これってみんなさ、聞こえてる？満月に導かれて星の明け方海に出る御来光見届けて手を合わせ今日は会えますように久々に人前で歌ったなありがとう。こんなね、釣れない、一種釣れないの歌ですね。一つに糸に釣れないの歌っていう、もう iTunes でも出てるから買ってやん。ほんのちょっとだけ私にも入ってくるんだから。ありがとう、ありがとう。
そうそう、なんか久々に人前で歌った。でもね、私ね、音楽ね本当好きなんだ。だから釣りのしょうもない歌を、なんかしょうもないっていうのは言い方が違うかな、なんだろう、釣り人目線の釣りの歌をね書きたいの。なんかさ、そんなのさ、みんながさできることではないと思ってるんだ。やっぱ私は釣りも歌もすごく愛してるからさ、その目線で何かさ書けたらいいなーなんて思ってるんだけどさ、いい？歌名もう一度教えてください。お、いいですか。ね、一子釣れないの歌という、iTunes で買える方はね、 YouTube とか見ていただくんだったら釣れないの歌だけで大丈夫です。いろいろちょっとリリースのタイミングでね、いろいろあって、リリースしたのも iTunes で一子釣れないの歌っていう、マリーナっていう名前でソロで出してるんですけど、そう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 、作詞作曲をねしたの。でもさ、これさ思ったんだけどさ、最近流行りのあれ知ってる？今ねコードがさ、まっすぐにを生きなさいっていうねやつなんだけど、沈むように溶けてゆくようにって一緒なの。二人だけの空が広がる夜に、一緒でしょ？二人でいようみたいな。だからさ、ヒットソングって全部なんかその構成が一緒だったりとかするからさ、一子連れるとも売れてもおかしくないんじゃないかなと思うんだよ。みんなの力にかかってる。パクったじゃないよ、私のがめっちゃ先に作ってたんだから。ね、そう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 、今そんなね過去にね歌なんかも出してますよってことですね。やばい、あと2分しかない。みんなあと2分しかないよ。みんなともっと話したいな。でもさ、人ってさ、なんかもうちょっと欲しいぐらいで終わらせるのがいいっていうよな。寂しいな、人間の差がやな。私のお酒もあとちょっとで終わってしまうからな。髪の毛もボサボサだしごめんなさい、本当にもうこんな姿ばっかりで。でもみんなのこと大好きだからね。ごめんちゃんの歌声癒しです、ありがとう。ほろ酔いソング、そうね、ウイスキーがお好きでしょ、こっちか。もう少し喋りましょう。もう喋んないけど、あと1分しかない。やばい、こんなことやってる場合じゃないな。ありがとう。じゃあまたさ、とりあえずおかむりちゃん大好き、ありがとう。おかむりが大好き、おかむりが足りなすぎる。うわ嬉しいなねえ、ありがとう。またさやろう。なんかみんなこの後暇してるんだったら、私本当に飲み会やるからさ、私結構お酒飲んでるからさ、オンライン飲み会とかやってるからさ、みんなとやれるんだったらやりたいな。また行こう。ごめんね、トイレが一番衝撃だった、ごめん。15分になっちゃったからもうやめるけど、まだやろう、まだやろう、まだやろう。じゃあみんなまたやるから来てね、ありがとうね、おやすみ、大好き、ありがとう、おやすみなさーい、またねー。